やめてくれ。あ、痛い、鼻が痛い。鼻がダメよ。ああー、すいません。で、何回も落としてるから。で、だってしゃべるのがね。違うビデオ。痛い。痛い。痛い。あ、もう一回出そうでしょ。なんでもう10回目ぐらいです。あともう一回出ると思う。絶対もうあともう一回出ますよ。3回ぐらい出ますよ。どうしたんだろうね。なんか入ったハバネロとか。ハバネロ入ったかもしれない。鼻かむから。シャンプーとかね、咳ってすごい疲れるの。